はようございます。こんにちは、こんばんは、ライジャニです。今回の動画は雨で釣りに行けないので船長と一緒に阿久根市を散策してみました。いろんなところに行って楽しんできました。皆さんよかったら最後まで楽しんでみてください。それではどうぞ。阿久根市は鹿児島県の左端にあります。海に面している場所になります。外海でとても綺麗な青色の海です。
阿久根市どうでしたか？まだまだ観光地たくさんあるんですよ。今度の3連休やお盆休みに皆さん行ってみてくださいね。そして今回ライジャニ T シャツ作りました。インスタにて販売中です。インスタグラムフォローよろしくお願いします。 DM もお待ちしてます。皆さん最後までご視聴ありがとうございました。釣りライジャニのチャンネル登録もお願いします。次回の動画でお会いしましょう。